放送席、それではヒーローインタビューです。今日はいいところで2本の長打が出ました。鉄平選手です。ナイスバッティングでした。ありがとうございました。まずはスリーベースなんですが、山村選手が好投の後反撃ムードを高まる中で、いいヒットが出たかと思いますけれども、まずはスリーベースの手応えはどうですか？そうですね、なんとか追いつきたいところと、マイク入ってないらしいですよ。これテレビだけですので、はいはい、気になさらないでください、はい。センターへ金城下がります。金城下がるが、その上を越えていった、バックスクリーン直撃。鉄平2試合連続第3号のホームラン。山崎武史2球目打った、これはどうか、入った、ホームラン。今度は変化球、さあ捉えた、左中間が大きな当たりが伸びていく、伸びていく、ジャンプ、キャッチしました。杉内が悔しがる。ホークファンがどよめきましたが、残念ながら勝ち越しならず抑えましたが、この辺り柳澤さん、あと一伸び足りなかったんですが。そうですね、あれがね、今うまくテペ君が取りましたけど、はい、3割4分4厘。今日は西武が勝っています。負けられないこの楽天のゲームですが、今6対6の同点、勝ち越しのチャンスを迎えています。さあどうだ、ライトへ打球は伸びていく、伸びていって入った、ホームラン。鉄平にスリーランホームラン、ビッグイニングを作ります。この回6点、一気に逆転に成功しました。素晴らしい打球が飛んでいきました。素晴らしい打球ですね。もう2からですね、11試合連続ヒットがなんとホームラン、一気に逆転、9対6。こういう流れになるんですね、野球っていうのはね。
まあ、あの打たれてはいけないという強い意識なのか、うん、今の、ね、ストライクの取り方からするとね、やっぱコーナーを狙わなきゃいけないという感じになると思うんですよね、はい、バッター当たり大きいぞ、伸びていく伸びていく、入った、ホームラン、鉄平今シーズン第11号スリーランホームラン、イーグルスのクライマックスシリーズ進出の夢を乗せて大きく大きく弾き返しました、はい、ちょっと戦でしたね、あ、一塁ランナーは渡辺直人、これはピッチャーの股の下を抜けていった、渡辺直人は二塁へ、鉄平のこのバッティングもしぶとい、まあ、さっきの、ね、続きで言えばね、はい、あのフォア足がゆっくりは足上げて、うん、ホームに投げてくるその初球ですか、はい、っていうのがほとんどないんです、今のようなクイックをしてくるはずなんですね、なるほど、でそれの間合いが合わなかったんで、もう鉄平はその自分のタイミングではないんで振る気がなかったですよね、それはこれでカウントワンストライクワンボールです、打った、これも大きいぞ、どうだどうだ、入った、スリーランホームラン、鉄平この試合2本目のスリーランホームラン、今シーズン第12号、このしぶとさ、勝負強さですよね、ね、1日2日前までね、その結果が出なかったんですけど、はい、まあ、ヒットは1本2本という感じでは出てたんですよ、そうですね、ただ本人が納得しなかったんですよ、バッティングに対して、うん、もう今日でまた打率戻してきましたよね、そうですね、でね、そんなにフルスイングしてないんですよ、乗せた感じですよね、彼本来のミートのうまさというんですかね、うん、そうですよね、鉄平いい当たり、レフトの頭を越えた、鉄平は一塁を蹴って二塁に進む、心強い3番鉄平、深々とこのヘルメットをかぶって、そして少し目が見えないこの辺りがなんか雰囲気出ますよね、いやでもね、彼はいつも変わらないですよ、打っても打たなくても変わらないですよ ね、 すね、いや本当にね、今日1本目のホームランが出てガッツポーズが出たのはね、久しぶりになんかこう感情が表に出たんじゃないかなと思うぐらい、なるほど、あまり見ない姿ですよね、そうですよね、先ほどのホームラン、そしてこのツーベースには出てませんもんね、から5球目を投げた、初球さ、いい当たり、途中間伸びていく、あーやめて、入ったー、ホームラン、これは悪い夢です、これは悪い夢以外の何者ではない、マハラ逆転満塁をされた、中に来た、これは大きな当たりだ、入った、鉄平の逆転のツーランホームランが出ました、第1号、大事な場面での逆転ツーランホームラン、充実した、あの渡辺はルーキーイヤーの2007年からショートのレギュラーに定着し、粘り強い打撃と花のある守備で楽天ファンを沸かせました。しかし同じポジションのショートを守る松井和夫を獲得したことから、球団は渡辺の放出に踏み切ったものです。まあ最初は新聞の記事を見て、知りました、はい、まあ、先ほどあの代表とも話させてもらって、まあ、今もすっきりとした気持ちで、まあ、楽天に感謝の気持ちと、まあ、横浜で、頑張ろうっていう気持ちと、まあ、今はまだこう整理がついてないですけど、まあ、そういう気持ちではいます。まだこう整理がついてないですけど、ありがとうございました。
昨日突然のトレード通告に涙を流した渡辺直人。今日は契約更改の席で各選手がこのトレードに反応を見せました。直人さんがいなくなっちゃったんで、それが僕も悔しくて、いろんな事情があったとは思うんですけど、出ないといけなかったのか。手を持っていきました。フェンス際入ってました。入りました。ホームラン、鉄平のツーランホームラン。3回の表イーグルス追加点。いや、黄色いポール際でしたが、本当ですね、入ったんですね。ファールになるかなと思う。ギリギリのところでフェンスか入るか、ファールかというぐらいのところですが、はい、これは伸びていきます。ぐんぐん伸びていきます。スタンドに入りました。徹底の勝ち越しツーランホームラン。昨日に続いて徹底が2試合連続のホームランです。4対2、楽天2点のリードです。ランナースタート、打って右中間破った、いや破ってない、ライトが回り込んだ、ブルブル手を回している、バックホームされてきた、タッチしてアウト。ストレートに来た、弾き返した、ライトの前に落ちる、俊足の帯を垂らした、三塁を回る、ボールが返ってくるが、ホームクロスプレーはアウト。今の場面もう一度見てみましょう。ストレート来ましたって感じですよね、ここからストライクでしょう。そしてね、はい、ブロック高橋を回り込むんですが、ここはもうちょっとですね。はい、引っ張ってきた、ライトへライナーが伸びていく、ポール際への打球はどうだ、入った、ホームラン。鉄平のツーランホームラン、イーグルス先制点。鉄平の今シーズン第1号で2対0です。なんとかしないと嫌、はい、な雰囲気になりますよね、低めのボールをセンター前、楽天1点先取。1塁ランナーの増田を3塁まで、この辺りが徹底の技です、はい、今のね、入っていけるかどうか、方に入っていけるかどうかと表現していたんですけれども、そういったことを。ボールは左中間ですが、これはどうですか、破りそうだ、ワンバウンドでフェンスに到達です。西田が帰ります。徹底走る、三塁を狙う、スリーベース。左中間破っていきます。それを確認してセカンドランナーはスタートを切って三塁を回ってくる、ホームイン。1点を先制しました。鉄平のタイムリーツーベースヒット。高めのストレート、伸びていきます、伸びていきます、伸びていく、これはどうか、取った、今度は鉄平のファインプレーが出た。どうでしょう、佐々木取りました。
コールどうでしたか。いや現役の時から変わらず大きな、ね、テペコール、聞けてすごく嬉しかったです。ありがとうございます。打席振り返ってどうでしょう。僕なりにはね本当にタイミングを合わせてジャストミートしたつもりだったんですけどね、まあ、やっぱり毎日ギター弾いてるだけでは筋力はアップしないということでしょうね、はい、ではこの後守備がありますので次も期待しています。ありがとうございました。